皆さん、こんにちは。小学6年生の算数と国語をやっていきましょう。今日はですね、比例の内容の、比例の利用という問題についてちょっと確認していきたいと思います。まずはですね、こちら、釘のお話なんですけれども、全体の本数がちょっとわからない。わからないんです。全部同じ釘なんだけど、本数がちょっとわからない。全部の本数がね。で、重さに関しては 405g だよっていうのがわかっています。じゃあちょっと10本だけ取り出してみてね。で、10本の重さが 15g になりますんで、まあこれを使ってちょっと全体の本数出さないかいっていう、そういう問題ですね。この関係は間違いなく比例ですね。全部重さなんで、全部同じ釘なんで、当然1本の重さって決まってるわけですよね。それなんで、10本になればこの 15g、 じゃあ100本になれば 150g っていう形で、やはり比例の関係がありますので、比例で求めることができます。というわけなんで、下がこれが何倍になってますよっていうのが分かれば、上も同じ数かけてくれれば全体の本数が出ますね、と、そういう話ですね。はい、それですので、まずは重さを割ります。405÷15。皆さんぜひね、やっぱりね、ここのね、割り算がちょっとつまずく人いますんで、これ割り算しっかりできるように皆さん計算してみてください。ね。405÷15 ですね。さあ、いくつでしょうか。そう。27でした。27。ね。出ましたでしょうか。はい。というわけなんで、27倍してます。というわけだから、上も27倍。という形になるわけですね。というわけで 10×27 で270、ね、答えは270本という風にかければ OK。 こんな形ですね。さあ、続きましてもう一つちょっといきたいと思います。今度は列車の道のりとかかる時間で、時間が150分の時は 240km 進んでおります。では136km の時は何分だったんでしょうか、というような形の問題ですが、やはりこれもですね、列車のスピードはですね、一定になります。変わりませんのでですね、走る時間と道のりに関しての比例の関係がやはりありますね。そうしますと、じゃあ先ほどやった通りこちらの方ですね、何倍っていうのが分かれば、こちらもね、まあ、今回掛け算というよりは割り算で出すっていう形でいけるのかなと思いきやなんですが、実はですね、ここ一つですね、問題がありましてですね、なんとですね、ここのですね、割り算がちょっとできません。240÷136 が残念ながらですね、割り切れないんですよ。ね。ですので、これはちょっと困ったなって形になります。ね。はい。では、どうしたらいいんですかというと、やはり比例の関係なんで、この、y は決まった数。かける x、 これで比例の式をちょっと出していきたいっていう形になりますね。比例は中学1年生でも今まさにやってますのでね、皆さんこちらの内容をしっかり押さえておいてほしいんですが、この決まった数というのを出すときはどうやったんだっけっていうと、はい、 y の値を x の値で割ってくれればよかったのね。決まった数を出すときは y の値を x で割ります。というわけなんで、ここですね、ここでやっていきます。はい、そうすると、240を150で割ってくださいよってことですね。まあ、お互いに0あるから、こう0消しちゃって、24÷15やっちゃっていいですね。はい、こちらの割り算も間違いないね。1.6 となります。ということは、比例の式は、y は 1.6×x っていう形になるので、このね、y の部分に136を入れていくといいでしょう。はい、そうすると、こちらの方ちょっと色変えますが、136は 1.6×x。こういう形ですね。はい、そうすると、ちょっと入れ替えた方が分かりやすいですかね。1.6×x は136。ね、ちょっと下の方になっちゃうから、あれから右側に行きますのでね。はい、x は 136÷1.6 っていう形になります。さあ、136÷1.6、皆さんちょっと計算してみてください。やってみ、
さあ、どうなるかな、どうなるかなって感じですね。割り切れますよ、ちゃんと。ね。はい、というわけで、85ですね。85。ね。と、出ましたでしょうか。これで出てれば、正解です。はい、ということで、答えはですね、何分後かってことなんで、85分後と、こういう形で答えていただければ、OK。ね。こんな形で出してみてください。ということでございました。はい、というわけでですね、今回に関しては比例の利用でやらせていただきました。またもう一回ですね、こういうのをですね、よくもう一回ね、見直してもらえるといいですね。ぜひともね、またやってみてください。では、次はですね、ちょっとテキストの国語の方にも入りたいと思いますので、よろしくです。では画面変わります。はい、チェンジ。はい、では皆さん国語をやっていきたいと思いますね。今回テキストはですね、言葉は時代とともに括弧3っていう74、75ページね、そちらの内容をやっていきたいと思います。芥川龍之介の都市春というですね、お話になるんですけれども、まあ歴史的から使いが使われていました。大正時代、ね、皆さんよくご存知、鬼滅の刃と同じ時代になりますね。その時代に活躍したですね、芥川龍之介さんがですね、中国に昔から伝わります都市春伝をですね、元に書いた作品になります。さあ、言葉や文章はからの問題なんですけれども、括弧1番。言葉や文章は時代によって様々に変化していますとありますが、都市春の文章で気づいたことを次のようにまとめましたということで、記号を選んでもらうのと、それから言葉を書いてもらうのがあります。こちらの方は、ある春の日っていう形ですね。ある春の日暮れのある。それから暗いという形で読むんですけれども、今の、現代だとこういう漢字っていうのは基本的には記号で書くんですが、ひらがなね、ひらがなで書きますよね。記号のところだと実はひらがな漢字で書いてあるんですけど、あえてちょっと今ひらがなっていう形で書いちゃったんですが、ひらがなで書いていきます。はい、そして使う日と書いてあります。これお金を使うということなんですが、現代では使いって書きますよね。まあ、それなんでですね、これらのことからですね、漢字の使い方っつうのも違います。そして、日暮れ、金持ち、つくしとか、まあ、いくつかあるんですけれども、なかなか今とはちょっとね、漢字が違う、漢字っていうか、送り仮名の使い方が違いますよね。それなんで、ここは木が入ってもらうという。日暮れだと今のところ、れとか入ってる。金持ちとか、つくしとかって感じですね。こんな形で入ってきますよね。ここなんかちょっと。ね。なんか違う。よいしょ。つくしっていう。なんだろうね。こう、ね、うん。まあね。まあ、なかなかちょっとうまくいかない。そういうことですね。つくしっていきたいね。つくしってここ入れたいんですね。矢印の方がわかりやすい。ね。はい。という形ですかね。まあ、そのわけでですね、こういう形で、送り仮名の違いも、まあ、今とね、昔ではありますよっていうのを押さえておいてください。で、都市春とその引用部分についての説明になりますが、文章中から抜き出しますね。はい、芥川龍之介さんは、先ほど言った通り、大正時代。ね。はい、9行目なんですけれども、次、昔の中国ですね。の都市春伝を元に書かれた作品になります。で、まさにね、情景がですね、目に浮かぶ。どういう形になってるのかなっていうのがね、分かりやすいような形になっています。目に、あ、ごめんなさい、書き抜きなんで、浮かぶはひらがなでしたね。目に、浮かぶ。書き抜きなんで、文章の内容そのままで写さなきゃダメですのでね、勝手に漢字やひらがな直してはいけませんので、気をつけてください。はい、芥川龍之介さんの他にも、蜘蛛の糸とか、あとはね、トロッコという作品がありますんでね、選んでもらうといいでしょう。で、現代の日本語も50年後、100年後には随分変わったものになっているかもしれませんとありますが、その理由を説明した空欄に当てはまる言葉を入れてくださいということで、18から19行目を参考にまとめてもらうといいんですが、50年後、100年後には言葉を使う人々の、はい、こちら、考え方、ね、考え方や、暮らし方が、変わるなんて入ってもらうといいですね。
そして確かめてみたいとありますが、筆者は何を確かめてみたいのですかということで、まあこちらの方に関しましてですね、タイムスリップしてなんてあるわけから、人々の生活ぶりについてね、どうなってるのかななんていうのをまあ確認してみたいななんていうことですね。はい、というわけで今回はここまでになりますね。ぜひとも皆さんですね、もう一度よくですね確認していただければと思いますのでね、よろしくお願いいたします。はい、ではですね、また次回お待ちしております。元気にまた来てください。じゃあね。